今これちょうど頭上の星空です。雲がちょっと切れて満天の星空になってます。ちょっとこの後雲がかかっちゃいそうなので、これがラストチャンスかもしれないですね。
さあ片付けも終わりまして10時、1泊2日の S6 ソロキャンプ終わりました。片付け雨止んでくれたのはいいんですけどね、もう小映えがすごい湧いちゃって、室内も結構小映えが入っちゃって、じゃあ帰りたいと思います。もう一回だけチェックしてくるか。忘れ物なし。とりあえず管理棟に紙を返して帰りたいと思います。よいしょ。よし、終わり。さあじゃあ帰っていきたいと思います。テントは雨でびしょびしょ、あと小映えがたくさんついてるということで、帰ったら明日かな、洗わないとダメですね。よっしゃー、帰りましょう。いやーでもいいとこだった。キャンプから終わって帰ってきました。大体1時間半ですね。近いとこなんでまた行きたいなと思います。じゃあここから荷下ろしして、あとテントを洗いたいですね。もう虫がめっちゃくっついてるんで、まずそれやろうかな。
ということで今回のソロキャンプ、最後はねちょっと雨に降られて片付けが大変になっちゃいましたけど、 S6 で行く初めてのソロキャン、しっかり楽しむことができました。また次回もねこういった形で S6 キャンプやっていきたいなと思いますので、楽しみにしていてください。それではどうもありがとうございました。高道でした。また次回お会いしましょう。